こいつの話したいよなと思ったわけ。おー、できすぎ。できすぎくん。居酒屋でアニメ好きとかが集まった時に、まあ、鉄板のネタの一つとして、うん、ドラえもんの人たちのその後についてみんな真剣に考えるみたいなやつあるわけで、できすぎくんは絶対心病むだろうって話したことある。できすぎなんだもん、だって。そんなもんさ、虚職の人生だから、こいつ。虚職の人生。しかもそれをさ、なんかその、東電の時代から嘘ばっかりついてるさ、人生をさ、送ってきたらさ、これは大変ですよと思うわけです。嘘ばっかりついてんの？いやいや、あんなやついないから。で、うん、あれは静香ちゃんとのび太は結婚するってことに確定した後に出てくるキャラクターなので、へー、F先生がちょっと一発物語を揺らすためにぶち込んだ一人のその完璧な男っていうのをぶち込んだ時に本当にその未来を信じられるのかいっていうさ、そのドラえもん第2ステージが始まる時のキーパーソンだから、海外ドラマで言ったらこれ第2シーズンの冒頭で出てくる人なんですよ。それができすぎなわけなんですよ。で、初期出てなかったんだ。初期出てないんですよ、で、それでドラえもんもちょっと言うわけですよ。ダメかもね、ダメなこともあるかもねみたいなさ、え、ちょっと待ってよっつって、ドラえもんっつって、僕はあのジャイ子と結婚するんじゃなくて静香ちゃんと結婚するはずだったよねって、そういうことになったんじゃないのって言ったら、ちょっとそういうじゃないとこともあるかなみたいな発言をするわけですよ、ドラえもんが。え、怖い怖い怖い。でそこに持ってきて、こうできすぎくんがやってきて、静香ちゃんに印象派見に行かないみたいなさ、今やってんだけどみたいなさ。え、そんなこと言うの？そうなんですよ、小学生が。そうで、そのできすぎくんは最強なスペックなんですよ。もう家柄もいいし、もちろんその成績もいいし、スポーツもいいんだけど、何が一番すごいかっていいやつなんです、こいつ。そう、性格いいんですよ。そうなんです。でのび太が静香ちゃんと一緒になるってことになった時に応援するっていうか、よかったねみたいなさ、おめでとうって言ってくれる男できすぎで、このキャラクターがまあ後にですね、どうなるかって気になりませんか？気になりますよ。どうね、実はですね、原作の方ではですね、いろんなパターンがあるんですよ。あ、そうなんだ。そうなんだ。で、マルチな。あの、できすぎくん火星に行きます。え、嘘。で、外国の方と結婚されて子供ができるんですよ。できすぎ。できすぎくんは、実は、ほのかな恋心をずっと静香ちゃんに抱いてるんですよ。え、そうなんだ。でも言わないで、のび太お前に譲るよ、おめでとうっていう、そんないいやつなんです、こいつ。できすぎ。でもできすぎは何だと思って、譲るとかそういう二、うん、人の元を去らないんですよ、できすぎくんは。その後、うん、なんとなく仲いいんですよ、うん、で、できすぎくんがそのいろいろ忙しくって、ちょっと子供の面倒見られない時に、のび太ちょっとあのうちの子供の世話面倒見てやってくんねえかみたいなことを言って、のび太と静香ちゃん夫婦が、まあ、その子供面倒見るみたいな、うん、いい話まであるわけです、なんですが、これ明らかにこの出来すぎキャラっていうのは藤子先生の作ったキャラクターなので、実在してたらですね、どこかで壊れます、これ。そうです、ね、どこかで壊れますか。やっぱ壊れないわけないでしょって。で、ちょっとね、面白いからいろいろ考えたら、その出来すぎくんのプロファイルはね、どう考えでもですね、この人小学生らしくないんですよ。で、ね、誰に会ってもいいやつなんですよ。で、野球やりたいとかって思ってて、で、こういうエピソードあるらしいんですよ。やりたいけど、野球とかやりたい、みんなと一緒に遊びたいけど、ジャイアンがお前みたいなガリ弁が来るとこじゃねえぞみたいなこと言うわけです。で、ところがいろいろあって、ジャイアンも一緒に、じゃあお前も遊ぼうぜみたいな感じになって、出来すぎくんがすっごいいい思い出ができたよ、みんなありがとうっていういい会あるんです。もういいじゃないですか。話やな。すごい時はそうっぽい話なんですけど。そうなの。そうそうそう。で、ガリベンも一緒に仲良くですみたいな。でもさ、うん、これ結局彼エリートの憂鬱っていうか、エリートならではの疎外感を感じてる。それがあるがゆえに、この人誰よりも人前でいい人になってなきゃいけないわけだよ。で、結果出しちゃってから妬まれるのがデフォルトなわけでしょ。はい、手塚先生もね、社交的だったじゃないですか。あれはね、もう王様だからなんだよね。いい人になってないとやっていけないわけですよ。いじめられちゃうわけですよ。だから、そのこの人って絶対にペルソナをかぶってたわけですよ、この人。ペルソナなんだ、あれ。だから、この世代っぽいなって今考えると思うんですよ。で、本当の自分っていうものについてずっと嘘ついてて、時々ですよ、感情的になるシーン出てくるんです。その時に出来すぎの中の何かが出てるみたいな。でもすぐ出来すぎに戻るっていうところがあって、これ本当の自分探しをしなきゃいけなくなるだろうなっていうさ、これをまず昔のやさで言ってます。この人絶対に旅に出なきゃいけなくなるだろうなって話で、旅とか。で、この人は絶対に奥さんに対しても完璧を求めてしまいがちですよね。なぜならば自分が頑張ったから。だから僕が出来すぎなんで、君も出来すぎくらいできるよねって奥さんにやってしまう可能性があるわけじゃない。このパターンきついですよ、これ。それはきついな。だから出来すぎが時々その旅に出る可能性はあるな。
で時はそうで言ったら誰かっていうとこれ石森先生なんじゃないかみたいな話も回りましたね、はいはい、動画を最後まで見てくれてありがとうございました。よろしければ高評価とチャンネル登録もいただけると嬉しいです。